こんにちは。いつも見てくださりありがとうございます。今日は少し作り置きを作っています。今作っているのがそぼろになります。そぼろは炒めて酒、みりん、砂糖、お醤油と同じ量で味付けしていきます。次に作っているのがナスのはさみ焼きになります。ナスを輪切りにして両面片栗粉をまぶして、そこにひき肉のあんを入れていきます。これもナスがとろっとしてめちゃくちゃ美味しいので、ちょっとめんどくさいんですけど、ぜひ作ってみてください。ナスのはさみ焼きを作っている横で煮物を作ります。この100円で買った煮物に100円で買ったこの味しみ刻み揚げを入れて煮るんですけど、味しみ刻み揚げが結構美味しくって、そのままお味噌汁とか煮物なんかに入れると入れられるので、本当におすすめでした。もし見かけたら買ってみてください。このくらいカリッと焼いても全然ナスがとろーっとなって美味しいので、このぐらいカリッと焼くのがおすすめです。もうトウモロコシが出ていたので、これをレンジでチンしてサラダを作ってみようと思います。レンジでチンしたトウモロコシをボウルに入れます。ちなみにトウモロコシは皮付きのままラップで包んでレンジでチンをすると旨味も甘みも逃げませんので、ぜひやってみてください。ボウルにレタスをちぎって入れます。味付けはマヨネーズ、ハムを少しちぎって入れて、あと塩コショウ、あとは簡単酢がもしあれば簡単酢を入れて作ってみてください。もしなければ酢とお砂糖を同量の容量入れて作ってみてください。
安い時に購入して冷凍していたサバも切って竜田揚げにしていきます。サバに生姜のすりおろしを入れて、酒、醤油で味付けをして少し置いておきます。お魚も結構高くなりましたよね。暑さの影響でトレーとかが高くなったみたいで、その影響で高くなったっていうのもニュースで見ました。サバも高いなって思ったんですけど、無性にサバが食べたくなる時があって、ちょっと竜田揚げにしてみようかなと思って作っています。